はい、今日紹介するアイテムはこちらになります。こちらの焚き火台シート、スタッカーシートですね。日本語の取扱説明書が入っております。こんな感じです。じゃあまず広げてみますね。これなんと手袋がついておりました。これを置いといて、大きさはこんな感じ。汚れてます。こっちが頭なのかな。どっちを使えばいいのかな。どっちでもいいと思います。サイズは書いてあるかな。サイズはシュノサイズ。ちょっとどれぐらいの大きさかちょっとやってみましょうか。ピコグリルに合わせるとこんなサイズになります。自分的にはちょうどいいサイズかなという感じになっております。こんな感じですね。こんな感じになっております。全ピットと合わせてみました。サイズ感はこんな感じになっております。最後にダイソーのごとくを六角形で3段に組んだ焚き火台を合わせてみます。こんな感じです。